こ空き缶も置いてけるの？空き缶は捨てられるだ持ってくの？あ、そう。これたのはどうする？うちで出すとき出すからね。こういうとこはね、業務用のゴミにするのかな。してるうちに風は止むで、やっぱり吹いたり止んだりしてるってことですね。トマト缶、トマト缶もたくさん入れて。はい、サンキューです。これはお父さんには熱くて飲めないよ。私にも熱くて飲めないね。カンコカンカンってやつ。